兵庫県北部の田島地域。今月、県立人と自然の博物館などで作る調査チームが、ニホンイヌワシの巣がある山を訪れました。目的は、イヌワシの生息確認です。半分ワクワクしてるのと、半分はちょっと、不安ですね、やっぱり。今年はどうなってるのかなっていうのは。果たして、兵庫県内での生息は確認されるのでしょうか。国の天然記念物、ニホンイヌワシは全長およそ2メートル。生態系の頂点に君臨する空の覇者です。しかし、年々その数は減り、絶滅危惧種に指定。県内では10年以内に姿を消すと言われています。大型鳥類の保全を20年近く調査する布野隆之研究員は、兵庫県のイヌワシについて、かつての豊かな自然が崩れ始めていることが、イヌワシの減少に関係していると訴えます。雪が少なくって、森の期間がすごく長くて、餌取れないので、普通に考えたらイヌワシって生息すごくしづらくて、生息できない地域なんですけども、そこの中でこうやって人が里山管理して切り開いてくれていたので、まあ、イヌワシっていう希少な動物が餌取れるようになって、ここの地域に定着できたということです。森の時期が長いこの兵庫だと、やっぱりこの森をですね、もう少し昔のように里山管理していくということがすごく大事になってきます。兵庫県では、人が森を管理して、多様性ある豊かな自然を育んできました。しかし、当時畑だったと見られる場所も、木がうっそうと生えるなど、姿を変えています。かつて15のつがいが確認されていたイヌワシも、今では2つのつがいにまで減少。絶滅の一途をたどる中、去年16年ぶりにヒナが誕生しました。私見出してもう52年になるんですけども、多分私が生きている間にヒナは生まれないだろうというふうには思ってました。喜びもつかの間、誕生が確認されてからわずか1ヶ月でヒナは姿を消したのです。もうこの映像を撮ってる時は本当にニコニコで、もうニコニコしながら撮ってたみたいで、これ映像音声で残ってるんですけど、布野さんめっちゃいい顔してますよって周りの人たちに言われて、もうすごく喜んでたんですけども、もうそれがね。実は巣立ちを前に同じように死んでしまったヒナの剥製が人と自然の博物館に保管されています。こちらの2つ、実はですね、両方とも巣立ちヒナです。巣立つ手前までしっかりと成長できたんですけども、その後ですね、やっぱり巣から出た後に死んでしまったっていう、これ2個体です。ここまで育つことができるんですけど、この後成長までのところが難しいっていう形ですよね。人間の暮らしの変化とともに、イヌワシの生育環境も大きく変わっています。この日、布野さんはイヌワシの調査のため、巣がある山を訪れました。
去年16年ぶりにヒナを見つけるきっかけとなった手書きの地図も必需品です。今はもうこれで GPS で地点登録してあるんですけど、はい、一番最初はですね、三谷さんから引き継いだ資料があってですね、谷の巣っていう巣なんですけどね、お守り代わりと、すごく大事な情報なので。地図を作成したのは今回の調査チームの一人、三谷康則さん。県内のイヌワシの観察をおよそ50年続けてきました。イヌワシがたとえ1秒でも出てくれればもうワクワクするという感じ、ちょうど子供が小学校の子が遠足に行く、そんな感じ。調査は布野さんたちと三谷さんのチームに分かれて実施されました。布野さんたちのチームはイヌワシの巣を目指し道なき道を突き進みます。今から沢を登ります。水が流れる沢を登りイヌワシの巣にたどり着くも、巣にはヒナの姿はありませんでした。今真下に来ましたけど、青葉が見えないんですけど、手前にちょっと被害がちょっと飛んでるかなという感じですね。多分今年は無理かなとは思っとったんですけども、やっぱり素材も何も積んであまり積んでないったら、やっぱり今年は繁殖失敗かなという感じがします。どうぞ。はい、そんな感じです。はい、報告聞いてどうですか。まあまあ残念というのは非常に強いけども、なんとか去年みたいにみんながおったらいいなという感じはしてたけど。さらにこの日はイヌワシの親鳥も現れることなく意気消沈していたところ、あ、出ました。まあ、間違いなく今年は繁殖しないだろうということが分かったので、まあ、そこの部分は残念だったんですけども、一方で嬉しかった部分は、繁殖は失敗してるんですけども、巣の上に巣材が乗っていて、しかも成長の羽が落ちているというのが確認できて、やっぱり繁殖のために準備を始めていたということが分かりましたので、はい、そういった意味では今後もあそこの巣が使い続けられるだろうと。人と自然の共生で支えられてきたイヌワシ、数を減らしながら多種多様で生き物が息づく豊かな自然が失われつつあることを伝えています。